ということで今回はこちらですね、金子文英堂って書いてあるんですけど、金子みすずさんの記念館となっております。大正時代後期、彗星のごとく現れた童謡詩人金子みすずは120年前ここ仙崎で生まれました。ご存知でしたか、金子？もちろん国語のね教科書に絶対載ってますから、私は私でいいやつね私は私のやつね。失礼します。よろしくお願いします。あ、すごい、もうたくさん書物が並んでいて、ここ金子みすず記念館の入り口にはみすずが二十歳まで過ごした実家兼書店が再現されています。私全然あの金子みすずさんのことはあの教科書でしか知らなくて、教科書に載ってる詩とかってどれとかわかります？はい、私と小鳥とすず、それだそれだそれだ、私それは全然終われなくてずっと部屋とワイシャツ渡してみすずさんって何歳ぐらいにご活躍されたんですかね？20歳から約25歳ぐらいまでですね。じゃあちょうど私ぐらいの年だ。結構だってこのお写真は若い。そうですね、みすずさんっていうとあちらの20歳の時のみすずさんの姿、これは教科書で見たことある、はい、皆さんイメージされるかなと思うんですけれども、こちらにあの等身大パネルで13歳の時。うわ、これ13歳なんだ、はい、なんかやっぱ大人っぽいですよね。そうですねなんだろう、これ私25歳で13歳なんですけどなんかすごい大人っぽいなっていう印象ですね。もう小学生の時から作文とか書いてられたみたいなので、やっぱ才能が終わりで。そうですね。でもね、みすずさんの今どきだなと思うところはこのもみあげを出してるところこれちゃんと再現して切ってくれてるのありがたいですね。ここね、今どきの子出しますからね、ここね、耳でね今どきだなって思ったんですけど、あ、そっか、一番好きな作品ありますか？やっぱり私と小鳥とすずと、やっぱそうですよね。で、2番にはみすずさんの部屋再現されてるんです。みすずさん26歳という短い人生なんですけれども、20歳まではここの仙崎の書店で過ごされて、それ以降は下関の書店に行かれたんですね。あ、そうなんだ。なのでずっと本に囲まれた生活をしておりまして、ここがみすずさんの部屋になりますね。で、ところどころにこういった紙幣を置いております。そう、すごい素敵ですね、やっぱり。で、こちらは女学校の時に書いた作文、サミダレ。あ、サミダレ知ってるかも。バウンディのタイトルみたいだねマジで静かにしろで、みすずさんは詩を書き始めたのは20歳になって下関に行ってからなんで、ここではないんですけれども、こちらから郵便局、仙崎郵便局が見えるかと思うんですけれども、ここの郵便局のおじさんが詩の中に登場したりとかしますので、結構やっぱりでも詩を書いてる時は、その下関にいてもここのことを思い出しながら書いてるってことですよね。そうでしょうね。だからなんかやっぱりここで過ごした幼少期が結構もう、反映されていると思います。印象にあったんだろうな。ここでの暮らしがいくつもの作品に反映されています。私お風呂が好きなのよと読んだし、お風呂が生まれたのが、で、ここがお風呂ですね。お風呂、本当だ、お風呂だ。トトロみたいな風呂だなみんな同じことで、ね、トトロのお風呂じゃん。あの、ここ金子文の燃えちゃったんですけど、井戸だけは燃えずに残ったので、これはみすずさんも使っていた。あ、そのまま、はい、そのままになります。あ、本当だ、水溜まってる。はい、井戸端で。でもこれもだから思い出し、下関で思い出しながら書いてるんですよ。エモくないですか結構エモいんだけど私これ
なんか全部そう積む言葉が綺麗ですね。でも分かりやすいですよね。分かりやすいし、難しいことを並べられると、うん、柔らかい、そうです、ね、やっぱ女の子っぽいというか可愛い感じがする。なんかちゃんと等身大の自分で言葉を出してるって感じがしてめっちゃいい。私こうファンになるわ。エモいな。こんななんかエモいなとかで語っていいのかわかんないけど。アンパンマンがいる。アンパンマンの作者の柳瀬隆さんも。柳瀬隆さん。はい、あ。みすずさんが好きだっていうことを色紙に書いて。そうなの？ドキンとしたりする。かわいい。アンパンマン大好きなんですけど。今も教科書にみすずさんの作品載ってまして、うん、この紹介をしております。うわ夏こんなんだったわ。夏ちょっと待って夏すぎて無理。いやうんこんなんだったわ。ご結婚されてるのすごいな。23歳で結婚。若ー若い。一人娘がいらっしゃいまして、うん、95歳、うん、で去年ちょっとお亡くなりになったんですけど、ね、娘さんは命引き継いで長生きされました。いやすごい長生き。20歳から26歳までしか活動されてらっしゃらないのに、はい、こんなにたくさんね、はい、素敵な作品があるの、はい、やっぱ才能。そうです、ね、当時から結構もうなんか人気だったんですか。当時一番ご活躍されてた時がすごい人気で、やっぱり、はい、で詩人仲間からも憧れの眼差しを向けられていたんですけれども、うん、死後約半世紀50年間忘れられてたんですね。その幻の詩人が、うん、あのまあ、蘇って、うん、それも当館誕生の16年に及ぶみすず探しの結果なんですけれども、みすず探し。うん、教科書に乗り出して私たちは見ることができました。うわそういうことなんだ。でこちらのコーナーではみすずさんの直筆ミディ。ほんとだ字綺麗だな。かわいい字。なんかこういうフォントありそう。今年はみすずさんが生まれてから120年の年になるんですね。120年。はい、私の時から詩を書き始めておりますので、ちょうど100年前の字に。なんかこうやって持って帰れるみたいなやつがあるんですよね。そうですね、ここの手のひらのマークのところに手をかざしていただきますと、この詩が写ってるんだ。そうですね。で素敵。で落とさずにすぐって持って帰ってくださいっていうふうにご案内しております。はい。でこちらは小玉でしょうか。やっぱ万年の作品。あ、本当だ、小玉でしょうか。終わり方がいいっすね、なんか。そうですね。素敵。私のポトリテスズトなんですけれども、うん、韓国の言葉に訳されておりまして、13カ国語で17カ国に広まっております。ちょっと違ってみんないい。これ顔ですか。モザイクアートになってる。12万枚のみんな違ってみんないい顔写真でできてる。素敵。え、本当だ本当だ。赤ちゃんとかもいる。犬の顔もあったりもするんですよ。ワンちゃんもいるの。はい、確かに違ってみんないいですからね。はい。なんかみすずさんの記念館の近くにめっちゃなんか趣あるカフェがあったんで入ってみました。詩とかなんか降ってこなかった。詩とか。でも中井さんの卒業発表の詩。詩じゃないですあれ。詩じゃないですあれ。あれ気持ちをこう吐露しただけで別に詩じゃないんですよ。みんな違ってみんないいってことですよね。でもなんか至る所にみすずさんの写真だったり
詩だったりが飾ってあって、なんか楽しめますね、こういうみすずさんの班は。みすずさんってなんか先輩みたいに。お待たせしました。やったー。うん。クリームソーダです。クリームソーダだ。仙崎の海をイメージした飲み。おお。かわいい。ラズベリーのすごい美味しい香りがする。でも甘すぎず美味しいです。うん、次。